أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين 明日、イギリスのジャマートは、マスジッドファザルが建設されて100周年を迎えたことを記念する式典を催す予定です。近所の人や様々なゲストも招待されています。マスジッドファザルは歴史的に非常に重要な地位を占めています。なぜならば、このマスジッドファザルは、アハマディア教会がキリスト教国に作った一番最初のモスクであり、そこからイスラムの真の教えと、そして布教が人々の間に大規模に広まったのです。今日、私たちの迫害者、反対者たちは、アハマディア教会はイギリスの手先だとよく言いますが、しかし不思議なことに、この手先によって、この西洋に住む人々の宗教の間違いを彼らの国で指摘して、そうすることによってイスラムの美しい教えの布教がされているわけです。そしてこのような反対者たちは、そのような布教をすることをまだできていません。もちろん、マスジッドファザルが検察される前に、ウォーキングである有名な東洋学者であり、G.W. ライトによって建設されました。彼はラホールでオリエンタルカレッジの校長を退職した後、イギリスに帰国して、そして1889年にウォーキングの地域にモスクを建設させました。不思議なことに、この年にアハマディア教会が設立された年でもあり、そしてミルザ・グラー・メム、約束されたメシアがアハマディア教会を創設なされて、その年に始まったのです。この有名な東洋学者は、ある有名なイスラム教が宗教の教えを学んだり、崇拝もできるように、学院も隣接させました。そして、ベーガム・シャージャハンが多額な出費をしたのです。彼女も有名な人物であります。この東洋学者は1899年に亡くなりました。そして、このモスクも閉鎖されたのです。なぜかというと管理者がいなかったからです。そして、初代、カリフの時代に、フワジャ・カマルディンサーがイギリスを訪れて、彼はそこをまた再オープンさせようと試みて、それに成功させたのです。そして、初代カリフに、このモスクのトラスが、作られたので、私が管理者として任されました。そして、このモスクでまた礼拝などが始まったのです。ロドリーグ・ザフラハサーも、ホワジャカ・マルディンサーと共に、そのモスクへ行き、そこでナファルを捧げて、ドアもたくさんしました。そして、
その後、ハズレット・ムスリム・レザランは、宣教師たちに、呼びかけましたが、ファンドがなかなか集まらず、なんとかして、チョートリー・ファタ・ムハマド・セアールさんがイギリスに宣教師として派遣されたのです。そして彼がフワジャさんと、一緒にしばらく奉仕をし、そして初代カリフが、逝去なさると、フワジャさんは二代目カリフのベード、忠誠の誓いを立てなかったのです。そしてチョートリー・ファテサーブは、別の場所に移っていきました。これはウォーキングのあったモスクでありますが、ムスリムたち、そしてアハマディア教会から、マスジファザルこそが一番最初のモスクであります。もちろん、今日、ロンドンにも、他の国にも地域にも、ムスリムのモスクは多くあります。しかし、このロンドンの一番最初のモスクは、このファザル・ランダンがその栄誉を得ています。一番最初のモスクとして。もちろん、他のモスクは、イスラムの教えを世界に、そしてあるいは西洋諸国に広めようとしていません。愛、調和、お互い許し合うことが皆に届いていません。しかし、アハマディア教会のモスクはそれを徹底しています。そしてこれも神様のおかげですが、他の西洋諸国のモスクはいくつかの政府の手助けによって、イスラム諸国の政府もモスクの助けによってモスクが建設され運営されています。しかし、アハマディア教会の長所は何かと言いますと、今でもその他のモスクは政府からのファンドによってそのムスリム団体に資金が供給されていますが、アハマディア教会はいかなるファンドも享受しません。なぜかというと、アハマディア教会のモスクは人々のチャンダ、寄付、そして犠牲によって、金銭的犠牲によって建設されるのです。ですから、ヨーロッパでもイギリスでも多くのモスクが、アハマディ教会のモスクが建設されています。西洋諸国でもまたしかりです。しかし、とにかく今日はマシファザルについていくつかを話したいと思いますし、そしてこのモスクの重要性がどのようにわかるか、そしてこの100周年を迎えることを記念する式典がいつ私たちに利益をもたらすかというと、それは私たちがこのモスクに対する負う責任を果たすことによってです。神様との関係を築くこと、自分の次の世代をちゃんとモスクとつなげること、これらの責任を全うすることによって、モスクの存在が私たちに大きに利益をもたらすようになるんです。ただ単に記念式典を催して、あるいは喜んだりしてただ過ごすのではなくて、そのモスクの責任を果たし、歴史をしっかり見て、歴史を考えて、そして自身の状態を見直さなければなりません。ですから、その基本的なこと、それをするためのまず基本的なことは、約束されたメシアは、イスラムが西洋諸国に広まることについて様々なことを述べています。そしてそれこそが、私たちのタブリーグ、布教の基盤となるものでもあります。西洋諸国にイスラムが広まることについて約束されたメシアはある夢を述べています。西洋から太陽が上がることについて私たちは信じています。そして夢において私に示されたのは、西洋諸国から太陽が上がるということは何を意味するかというと、西洋諸国、古から迷いの道にありますが、彼らは正しい道へと導かれ、そのイスラムの恩恵を受けるということです。これは約束されたメシアははっきり述べています。ですから私たちはこの国々にもイスラムが広まることに期待を寄せています。そして私はまたもう一つの夢、私がロンドンのある
円卓に立っており、私は英語でイスラムの真実性を述べているということです。そしてその後私はたくさんの小さな木に白い鳥をたくさん見ました。私がその夢の解釈をしたのは私でなくても、私の教えはこの人々の間に広まり、そして何人かの英国人はこの教えに感化されるでしょう。なぜかというと西洋諸国では宗教の真実性がほぼ失われているからです。なぜかとアジアに宗教の教えを授けて、そして西洋、つまり西洋とアメリカに、世俗の地位を与えたのです。ですから、今、神様は彼らに慈悲を与えたいのです。慈悲の眼差しを向けたいのです。つまり、西洋諸国に慈悲の眼差しを向けたいということです。これが約束されたメシアが望んだことであり、祈っておられたことであり、両方でもあるのです。そしてこれらのことを全うするために、西洋諸国でもイギリス以外の国でもイギリスでもアメリカでも他の西洋諸国でも欧米の国々でもイスラムの真の教えをアハマディ教会は届け続けています。そしてまずマスジェッド・ファザルの始まりもこの目的を果たすために始まったんです。つまりウォーキングのモスクでホワジャクマルディンサーがまず来て、しかし初代カリフルタランが逝去なされた後、彼はカラファットに忠誠の誓いを立てなかったため、チョーディリ・ファタ・モハマド・セアルさんは彼と共にいましたが、そして共に奉仕することに躊躇して彼は別のところに移って、一人でアハマディ教会の布教を始めたのです。そして神様のおかげで彼は大きな成功を収めることもできました。ですから私たちはチョーディリ・ファタ・モハマド・セアルさんがイギリスに宣教師でやってきて最初のアハマディア教会の宣教師であります。そしてミスター・コリオというジャーナリストの方が、ムスリムになり、そしてその後多くの人がアハマディア信者になったということです。チョーディリさんの、布教は多くが講演会を通じてでした。講演を通じてでした。彼はイスラムのメッセージを様々なところに行って、クラブやソーシャルクラブや社交界に行って演説をして、そしてそこから2代目カリフはチョーディリ・ファタ・モハマド・シアル・サーブをカディアンに呼び戻して、そしてカズィ・アブドゥラ・サーブを宣教師としてイギリスに派遣しました。そこで彼はここでしばらく勤めて、そしてカズィさんも約束されたメシアの共有でありました。その時は、第一次世界大戦がすでに勃発していました。その時に布教するのは非常に難しいことでありました。しかし、彼らはその布教を続けたのです。カズィさんの時代にミッションを一つの場所に集中させるために、スターストリートという場所に、一軒家をレンタルしました。そしてカズィさんがここにいた間、二代目カリフは、ハジャット・ムフティ・モハマド・サディクさんを宣教して派遣し、彼は1917年1月から1920年までイギリスに滞在されて、そして1919年に再び、モリ・アブドゥル・ヒムさん・メイヤルと再びチョーディリ・モハマド・セアルサーがイギリスに派遣されて、彼は懸命にアハマディアの布教を始め、そしてチョーディリ・ファタ・モハマド・セアルサーは2代目カリフによって、イギリスでモスクを建設するための土地を購入してくださいという指示が、来ました。そうすることによってミッションを、そして2200ポンド以上で、そのパッニーの地域の近くに今の場所が購入されたのです。2代目カリフ、レッダランホは、エデルホジという場所でその指令を受け取りましたが、そこで大きな式典を開いて、そこでそのモスクの名前がマスジッド・ファザルモスクと名付けられたのです。
そして多くの寄付を集まるよう努めたのです。この土地はあるユダヤ人からチョードリー・ファタ・ママサーさんは購入しました。その時は一軒家があり、そして1エーカーの土地でありました。そしてその後モスクがどのように建設されたのかについて、それは1924年にウェンブリーの式典の途中で何人かのゲストたちがこの素晴らしい式典とともに、世界宗教も式典も開くべきだと。キリスト教は別として、なぜかというと西洋諸国の人はキリスト教について知っていますから、他の宗教については学ぶべきだと。ロンドンにその宗教たちの指導者を呼んで講演会を開くべきだということを決めて、そしてモルビアブドゥリーム・ネイヤルサーはその時イギリスで宣教師をしていましたが、彼もその講演のために招待されたのです。モラナ・ネイヤルサーはカディアンにその知らせを届け、それにハズレ二代目カリフはその招待を受け入れて、イスラムの素晴らしい美徳を教えるため、誰かを派遣するということになり、そして二代目カリフは、自ら、イスラムの美徳が述べられている、真の教えが述べられている論文を書き始めたのです。そしてそれは一冊の本となったのです。講演会のために。それは二代目カリフが自らご執筆なされたのです。それはイスラム。アハマディアこそ真のイスラムというタイトルです。そしてその後、ハズレミルザ・バシール・エマサーブ、そしてアブドゥル・ヒム・サーブダルが、提案をなされました。これは、他の人を誰か派遣するのではなくて、二代目カリフは自ら、お越しになることを提案なされました。そしてその後、二代目カリフは自らイギリスへ赴く決意をして、ダマスカス、そしてエジプトを通りながらヨーロッパに到着して、そして共に何人かと同行していました。その同行者の中にチョードリザ・フラカンサー、ミルザ・シェリフムサーもおられました。彼ら二人は、ミルザ・シェリフムサーとチョードリザ・フラカンサーは自費で同行しました。そして、ムスリム・オードレタ・ラナも自費でお越しになられたんです。二代目カリフです。二代目カリフはダマスカスとエジプトを通って、そしてイタリア、スイスを通って、フランスからイギリスに到着なされ、1924年8月22日にここに到着なされました。そして興味深いことに、二代目カリフ・レタラノはすでにある幻影を見ていました。それは彼が、海辺の近くでイギリスに到着して、ある成功された勝利を収めた将軍のように辺りを見回しながら、到着なされたと。ウィリアム・ディ・コンカーという声が聞こえました。それは二代目カリフとともに、この、イスラムの大きな勝利が確約されているということが分かったのです。イギリスの各新聞社は、二代目カリフがお越しになったことを大胆的に報じて、ビクトリア駅に下車して、そしてハズールと、同行者たちは、イギリスの一番大きな教会であるセイントポールに到着して、そして二代目カリフはそこにしばらくとどまって、イスラムと唯一の神にお祈りなされたのです。そして同行者ためにイギリス市内へ行き、そして、宿泊場所もすでに定められていました。そしてこの宗教社会期の、宣伝も行われ、そしてアフガニスタンであるアハマディア信者が殉教したので、それも着目されて、たくさんの新聞社がそのニュースを報道していました。そしてその後、式典の後、モスクの、礎石が据えられたのです。そしてそれも素晴らしい形で、行われました。歴史によりますと、
もちろん二代目カリフレタラノはモスクを建設することをすでに決められていました。なぜかというと、何回も引っ越しすることによって、本部が何回も引っ越したので、それによって、布教の仕事に奉仕に支障が出ていたのです。ですから一つの一箇所の場所が本部であるべきだということを決め、しかし、それは非常に難しいことであり、様々な困難がありました。1919年まで何の成果をもたらすこともできず、そしてロンドンにおいて、結構な場所、そして良い、住宅地に、そして何の法律的な制限もないところを購入するのは非常に難しい、状況でした。様々な建設的条件もあったので、すべての条件を満たすような土地を見つけるのは非常に困難を極めていました。これらすべてのことを念頭に置かなければならなかった。しかし、すべてのステップにおいて神様の非常に大きな助けがあり、すべてがうまくいくようになりました。まずは、購入額についてです。金額についてです。第一次世界大戦後、ポンドの価値が下がり始め、そして大きく下がると、二代目カリフの、はこの機会に乗じて、1920年1月6日に、ゾホルの礼拝を捧げたと帰宅中に、その時モスクには何人かがまだ礼拝を捧げていました。しばらくムスリムはそこにとどまり、そしてナゼル・ベトル・マール財政担当の人に、今1万4000、1万5000、借金をしてイギリスに送金するべきだと。そして、ポンドの価値が下がっているので、ルピーで、外貨交換すると多くのポンドを得ることができると。ムスリム・レタランドが帰宅なされると、そしてこのプランを、財政担当が報告書を作って1万4000から1万5000ではなく、そこに2代目カリは3万と書いたのです。そして、まずは借金を送金する。借金して送金するということですが、チャンダと、書面に書いたのです。2代目カリフによりますと、これは、不思議な力が働いてそこに3万と書いたということです。そして財政担当にこの書面を渡して朝の礼拝の後人々を集めるようにと指示なされました。マシル・モバーレクは小さかったため多くの人を収容することができず、そして発表する時間も短かったですが、2代目カリフのこの最初の呼びかけに対して、6000寄付がありました。そして次の日、女性たちが寄付を呼びかけて、そしてマスジッドアクサにおいて再び、呼びかけられて、そして金曜日に2代目カリフは金曜説教でその呼びかけをして、1月12日までにカディアンだけで1万2000が集まり、このカディアンの貧しい、人々は多くの金銭的犠牲を払って寄付を募ったのです。アズールによりますと、このような貧しいジュマートからこれほど多くの寄付があるということは神様の特別な助けと恩恵があったからです。今このチャンダには神様の多くのファザルがあります。人々の情熱は目を見張るものがあり、そしてそれを真に物語ることができるのは自らの目でそれを確認した人です。多くの男性、女性が、この犠牲の情熱を持って寄付をしました。ある小さな貧しい子供がいましたが、彼は13.5ルピーをなんとか寄付したということ。当時は13.5ルピーも価値が少々あり、そして、ポンドの価値が下がっていたので、1ポンド1.5ポンドありますの価値があったんです。ムスリムによりますと、私はこの子供がどのような望みを抱いて、このお金を
集めていたかわかりませんが、この宗教的情熱というものが、この自分の望みを神の道のために犠牲にしたのです。そしてその犠牲の結果、多くの人々がまた犠牲を払うようになり、またこのラホールやグルタースプールにも呼びかけるようになり、この3つの地域で3万ルピーが全て集まると思っています。そして他のジュマーテが、何か言わないように他のジュマーテの呼びかけを始めて、寄付も10万となったのです。またある人物はこう書いています。ムスリムレタのに。神様が私の目的を達成できるように、今商売をしていますが、それがうまくいくように、そうすれば私はイギリスにそのモスクの建設のために多額の寄付をするということでした。二代目カリフは、彼一人にその全ての負担を負わせることはできない。なぜかというと、みんなこれに基金に参加したかったからですが、するとこの金額が集まり、それがイギリスに送還されたのです。それは3400ポンド以上になりました。そしてそれはルピーで言うと5万2000ルピーでした。これは1週間以内に送金されて、残りの分も送金されたのです。そしてポンドの価値はどんどんと下落していっていったのです。つまり、少ないルピーで多くのポンドを得ることができたのです。そしてこのモスクの建設、礎石について、それは2代目カリフがイギリスを訪問した時に始まり、そして1924年10月19日、日曜日に、礎石が据えられたのです。その時、歴史によりますと、1924年10月18日の新聞で、次の日の、天気予報は晴れであったと掲載されていましたが、この天気予報は間違っており、神は自身の存在を示したのです。朝から雨が降っていました。二代目カリフにこの天気予報について知らされると、二代目カリフはこう述べます。恐れることはないと。この日に、こんな天気の中でも、式典に参加する人というのは本当に誠意がある人しか来ないということでしたから。来る人は誠意にある人が来て、そしてこの式典は神様のおかげで成功すると。そして小さなテントが張られて、そして、テントの中で人々が、気楽に、受けることができるように、外交官や政治家たち、多くの人たち、ゲストたちに招待状が送られました。式典の時間は短かったので、あまり人は集まらないだろうと予想されていましたが、多くの人が参加して、各国の外交官も参加し、この式典は大きな成功をされました。そしてこの式典の最中、この礎石を添えることについてですが、2代目カリフ・レダランホはそこに立ち、そして、ハフズ・ロシャナリサーが聖クランの朗読、スーラ・レイル・スーラ・アラの朗読をなされて、その後、2代目カリフ・レダランホは講演をなされました。そしてこう言いました。今日、私たちは、全く新しいユニークな独特なことのためにここに集まっています。それは何かと言いますと、ただ私たちが作ろうとしているこの建設物は神様の唯一性を崇拝することであり、すべての全世界を創造した、全人類を創造した、どんな人であれ、どんな政府な人であれ、どんな民族の人であれ、どんな言葉を喋る人であれ、ここに集まればみんな一つとなるような建物なのです。そして、ムスリムレタランの、その白人だろうが、アフリカの人だろうが、西洋諸国の人だろうが、東洋の人だろうが、それは関係ないということです。ここに集まれば集まるほど、
不和はなくなり、団結力が高まっていくのです。そのような場所なのです、このモスクは。私たちがこの礎石を添えようとしているのは、団結の結束の象徴の建設物なのです。そして私たちの目的は一つということを示すのです。ですからお互いを争いはせず、相互尊重しながら、もちろん、意見の相違はあります。そして意見の相違はいいことです。聖なる原者が述べたのは、意見の相違は大きな慈悲であると、損害をもたらす。で、間違っていることは何かというと、耐え忍ばないということです。つまり一人一人誰しもが人間は自分が言っていることを認めてほしいものです。しかしそれを理由に耐え忍ばないことはダメだということです。そしてムスリムはこうも述べました。人は我慢する力がなければいけません。人々は意見の相違は間違っていると言います。しかし、もし意見の相違が間違っているなら我慢するとはどういうことでしょうか。意見の相違があるからこそ我慢しなければならないのです。その時我慢して、そして損害をもたらそうとしてはいけません。ですから今世界が最も必要としているのは我慢することなのです。もしルールが違う中、信条が違う中、その違ったとしてもみんなお互い愛情を持って暮らすということ、接するということ。もちろん、一人一人はもし自分が良しとしているものを主張する権利があります。しかし、意見の相違があるからといって害を与えてはいけないということです。自分と考え方が違うからといってその人に害を与えるのは間違っています。なぜかというと誰かの行動ではなく心を変えるつもりでやらなければならないからです。ですからモスクはこのような精神を育むためにあり、そしてイスラムはモスクと神の家と名付けています。それは人間の権利が人間が自分と考え方が違うからといって誰かをこの場所から追い出したりすることはできません。なぜかというとそれは神の家であって神のルールがそこでは適用されるからです。パキスタンではモディたちがこのようにアハマディア信者がモスクに行けないようにしています。これは人間の家ではなくて神の家なのだからです。もし神を信じてない人、神を敵対している人の家でも神が創造したのです。聖クラーンにはこう記述されます。神様を崇拝する人たちを止めたりそうさせなかったりする人以上にひどい人はいるのでしょうかという記述があります。これはパキスタンのモルビたちがイスラムの名の下でそのような愚行をしています。歴史からわかることは何かと言いますと、聖なる原者サララサラムのもとに、イエメンのキリスト教徒の施設がやってきました。話し合いが行われているとき、礼拝の時間になり、キリスト教徒たちは外に出て礼拝する許可を求めました。聖なる預言者はこう述べました。なぜ外へ出る必要があるのですかと。私たちのモスクの中で礼拝してもよろしいです。聖クラーンの教え、そして聖なる預言者の行動によって、イスラムのモスクは、すべての神様を崇拝したい人たちのために、その扉が開かれているということです。そして、すべての様々な宗教を一つにする場所なのです、モスクは。そして、こうも述べています。二代目カリフは。
今述べた精神とともにアハマディア教会は我々はこのモスクを建設することにしたのです。そしてそれを今、オープンさせようとしています。そして書籍を添える前に、私はあることを発表したいのが、モスクは神様を崇拝するためだけに作られた建物であり、そうすることによって神への愛がこの世界に育まれ、そして宗教から離れている人たちに気を向けて、そして神様の崇拝をしたい人たちをこのモスクの扉は開かれているのです。もちろんルールを守ってです。そして私はこの寛容さというものがこのモスクから発信されて世界から不和、争いをなくし平和を確立されるために大きな役割を果たすでしょう。そして人々が戦争や争いをやめ、お互いに平和と愛情を持って暮らす日々は遠くないと信じています。そして人類の創造主が一つであるから、一つであるなら、同じであるなら、お互いの足を引っ張るのではなくて、お互い一緒になって暮らし、お互いの発展を手助けするためです。一人の父親は自分の子供が争うのを決して好まないでしょう。神様も一緒で、神様が作った創造物がお互い喧嘩するの、争うのを良くないと思っています。そしてそれはなぜが起こるかというと、争いや戦争が起こるのは神様から遠く離れるとそのようなことが起こるのです。ですから、神様はアハマディア教会の創設者、約束されたメシアをそのために派遣したのです。神様から遠く離れるから、このような争いが起き、この時代に神様は約束されたメシアを派遣されて人々を、神様の方へ誘い、お互いの争い、不和をなくし、団結すること、結束することを目的としているからです。ですから、アハマディア教会はすべての宗教戦争、政治的戦争を終わらせるために努め、そしてすべての国において、すべての国において、その宗教、それぞれの国の宗教、誠意ある人、善良な人々を、この目的、つまり平和を確立するという目的のために手助けてくれるでしょう。もちろんその兆候を私は見ています。その場には多くの国の人々が来ていました。この式典には多くの国の人々が今集まっていますが、これは一つの結束を表しています。そして今日100年経っても、この時代において私たちは神様のおかげで多くの国の人が、多くの民族の人が、多くの宗教の人がここに来るとこう言いますが、アハマディア教会のプラットフォームを見て私たちは一つになっていると。ですからモスクを訪れる人もいます。マスジッドファザルランダンで礼拝を捧げる人も見たことがあると思いますが、ハズル2代目カリフは、外にある、銀盤もメッセージ書いています。私はアハマディア教会のリーダーとして、アハマディア教会の本部はカーディアンにありますが、神様のために、そして神様の名が唱えることを目的として、そしてイギリスの人々のその祝福を得ることができるように、このモスクの礎石を添えます。そして私は神様に祈ります。どうかアハマディア教会の老若男女のこの金銭的犠牲を受け入れて、このモスクどんどんと広がっていきます。そしていつもこのモスクが愛と愛情、平和、調和の本部となるように、そしてこの場所が聖なる預言者、サルラルサラム、そして約束されたメシア、ナビウッラ、聖なる預言者の従者のこの国、そして他の国の人々に広めるために太陽のような役割を果たしてくれる。1924年10月19日です。
これは今そこでよく読むと思いますが、神様のおかげで、お祈りとともにこのモスクの礎石が添えられて、多くの新聞社が、大胆的にそれを報じました。そして、ハズ・ムスリムの多くの、講演の引用が様々な形で報じられました。今日私もいくつかを述べましたが、ムスリムの講演の一部を私は紹介しました。それは読むこともできます。そしてモスクが建設されて、2年後に建設されて、そして1926年に、その時、ファイサル・シャーという王様が、サウジアラビアの王様が出席される予定であり、その許可も与えられましたが、ムスリムたちの反応によって、国王が彼を出席することを止めて、シェイク・アブドゥル・カーディルサーが、その、オープニング参加しました。彼ははっきり言いました。私はアハマディア信者でありません。しかし私たちはイスラムに奉仕するのです。ですからこのフーアとか、あ私たちはお互いを、フーアをやめてお互いを助けるべきであり、どうか神様がその報酬を与えるように。これが、手短にもシットファザルの歴史を話しました。そしてその西洋においてイスラムを布教するという目的のために、このマスジッド・ファザルが建設されたのです。そして今日100年が経ったことにより、私たちは式年を催していますが、これは何か世俗的な目的のためではなく、ムスリムルタラハの様々な引用からもわかるように、約束されたメシアの引用からお話からもわかるように、このモスクというのは神様を崇拝するために人々が集まる場所であり、そして唯一の神を崇拝して、そしてお互いの権利を尊重して、全うして、そして自身のスピリチュアルを見直して、自身に素晴らしい道徳を身につけること。この時代において人々は神を忘れしてしまっています。モスクの重要性はどんどんと高まっています。そして人間の創造された目的は神の崇拝でありますが、そこからどんどんと遠ざかっています。ですから私たちは、そのモスクのこの崇拝の義務というものを全うしながら、そして周りに、そして自分の次の世代に、子孫に、私たちは真の人生、私たちの人生、そして私たちの救いというのは、神様を崇拝することにあり、そしてその義務を全うすることができるように、そしてその創造物の権利を全うして、そして神様の教えに従うこと、そうすることによって私たちは世界に平和と安寧をもたらすことができるのです。でなければこの世界には争いしかなく、その光景を私たち今日見ていますが、この目的を一人一人のアハマディア信者は念頭に置くべきです。聖なる原者はこう述べています。自分のために好むこと、他の人のために好みなさい。この教えを念頭に置いて、一人一人のアハマディア信者、このメッセージを、イスラムの愛と調和のメッセージを、寛容さのメッセージを世界に教える必要があり、これを認知させて広げる必要があります。そしてこれこそが私たちの基盤となるまであり、でなければ次世代はどんどんと破滅の道へ向かってしまう。そしてこの戦争によって今後の世代が障害者として生まれてくるかもしれません。ですからそのためには人々にそれを知らせる必要があり、どうか神様が私たちにこのモスクの責任をしっかりと満たすことができるのに。そしてこのモスクではなくて、一人一人のアハマディア信者は、すべてのモスクのために、この義務を果たさなければなりません。崇拝の義務を果たさなければなりません。神様のメッセージを届けること、その義務を全うすることができるように、イスラムの布教の義務を果たすことができるように、そして、真の意味で、真のムスリムとなることができるように、そのために神様が聖なる現象を発見して、約束されたメシアの従者となるべきができるように、イスラムの最高の時代が再び訪れて、そして唯一神の、王権がこの世界に確立されて聖なる現象の旗をどの旗よりも高く掲げることができるように、どうか神様が私たちにその機会を与えてくれるように。
अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر